はい、こんにちは。MD ジャックです。愛です。耳の妖精、ミミです。はい、今回のレビューは、G ガートアルカニス 2DD プラス 5BA のハイブリッドモデルです。随分ドライバー積んでるね。G ガートのモデルのドライバーの比較表を見てみよう。一番下にあるね。リンソールオーディオさんのウェブで見る限りでは、アルカニスが G ガートのハイブリッド構成では一番ドライバー数が多いんだね。そうね。G ガートさんは卓越したオーディオに対する情熱を原動力として技術革新と精密エンジニアリングを通じて一流のサウンド体験を生み出すことに専念しているそうよ。著名なオーディオブランド向けに10年以上 OEM および ODM 製品を開発し、現在は独自のブランドに専門知識を注いでいるんだって。なるほど。エントリークラスよりミドルクラス以上のモデルが多いもんね。アルカニスは価格からするとハイエンドモデルか。箱出し最初の主張でハイエンドモデルだという手応えは十分感じたよ。アルカニスの波形はこんな感じで G ガートのモデルに共通して言えると思うけど、中域をあまり落としていないのが特徴。先日レビューしたラッシュと比較しても1キロ付近までかなり似てるでしょ。ほんとだ。低域に関してはアレテの方がさらに似た傾向だな。そうですね。この効果だと思うけど、アルカニスやアレテは低域が聞きやすい印象だな。どちらかといえばリスニング向きな気がする。外観は医療グレードの樹脂素材を 3D プリントで仕上げ、塗装、ペアリング、各ユニットの組み立てが手作業で行われます。重さは片側 5.7g。複数のドライバーユニットを搭載している割に軽めです。複数のドライバーユニット。まず DD は2つの 10mm ダイナミックドライバーをアイソバリック構成で使用。歪みを抑えつつ出力と効率を最大化。何度か聞いたけど、アイソバリックってなんだっけ？最初に聞いたのは QE イヤーズカルテットだった。ウーファーユニットをそろばん上に配置し、片側を逆走駆動するんだって。逆走って言っても車じゃないよ。あっちは逆走。2DD 構成だからできる方式ってわけだ。BA はご覧の通り、すべてノールズ社製で5機の構成になってる。低域の DD 以外の帯域はフル BA みたいなもんだ。と言っても、その低域が強力な 2DD アイソバリック方式だから BA にとっては負担が減るよね。そう、BA は低域苦手っぽいからね。ではイヤーチップの比較波形です。今回もディバイナスベルベットを基準にしたんですね。そう、前回レビューのラッシュとも比較してみたかったんでね。今回も白の波形、メモリーフォームがちょっと違う傾向だね。それと前回から登場のローズテクニクスサウンドコクーンにも注目。ナイス HCK-C04 に似てるっていうんで今回も比較してるのね。そう、これを見る限り測定するモデルでコーティの出方の結果がラッシュの時とは一致しないもんだね。そうなの？ラッシュの波形も見てみたいな。これね、今回はサウンドコクーンの方が低域が若干出てるかな。あと超高域も7から12キロぐらいまではちょっと抑え気味だ。実際装着感も音質に関係するからこのぐらいの差だとわからないかもだけど、今回はこんな結果だったよ。了解。あとは他のマイイヤーチップも足したやつね。10キロ以上で2パターンに分かれてる感じか。参考にしてね。今回の比較モデルはどうなりました？やっぱりドライバー構成が同じものでいきますか？全く同じ構成って手持ちだと難しいわ。 TRN-ST7 が同じだったんで、まずこれもともと5000円切る価格だったけど、最近 Amazon の価格見たら3000円ぐらいだった。個人的には響きが好きなモデル。それと 2DD プラス 8BA だけど CCA ハイドロにしようか。こっちはちょっとお高めの2万円台。ここまで予算かけたくない人は1万円を切る 2DD プラス 4BA の CCA ラプソディもいいね。比較はラプソディも候補だったんだけど、アルカニスとの価格差を少しでも埋めたかったんでハイドロにしたんだ。そうだったんですか。久しぶりにハイドロが聞けるんですね。楽しみ。音調整の基準はアルカニス。使用ケーブル、イヤーチップは上の通りね。はい。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
サウンドチェックでした。今回はサウンドチェック内でのコメント入れなかったんですね。コメント入れなくても結構違いが把握してもらえると思ったし、どっちみちこの後触れるからね。アルカニスもハイドロも低域はよく出ていたと思うけど、質感は結構違って、ハイドロは目立ちやすい 100Hz あたりにピークがある。一方アルカニスはもっと低い帯域が得意。50Hz 以下が結構しっかりしてる。フロアタムとか聞いてると帯域の合うハイドロの方が迫力あるんだわ。クラブサウンドのサブベースとかのある曲だとアルカニスが合うの？そうだね、そう思う。先日レビューしたラッシュより輪郭がはっきりしてるかな。これってやっぱりアイソバリック方式の効果なのかななんて思って聞いてたんだけど、キックが重いのにはっきりしてるのが印象的で、リズムセクションがかなり気持ちよく聴ける。ハイドロは気持ちよく聴けてますけど、バランス的に気になるところ何かあります？強いて言うなら中域を落としているので少し厚めにかけるかな。あと10キロ過ぎの谷、改造感がちょっと落ちる気がする。あくまでアルカニスと比べたらだよ。ハイドロはいいモデルだと思ってる。次は同じドライバー構成なのにアルカニスの20分の1の価格の TRN-ST7 ね。これは買ってよかったよね。20分の1ってプラモデルみたいね。比較では2キロ手前のピークがはっきり特徴として出ていたけど、ちょっと癖がありすぎかしら。収録音ではアルカニスを基準にしているから確かにここの差分がもろに出るよね。でも実機だとそんなでもなく ST7 は心地よい広がりで満足感高い。全体的にちょっと軽いサウンドだけど3000円台なら不満はないわ。2キロ手前のピークの調整なのか4キロ過ぎに谷があるよね。この山谷がもう少し穏やかだとさらに良かったのかもって思う。さてこの比較でアルカニスの特徴は分かったかな？結構はっきりしたよ。最初に聞いた時から感じていたんだけどバランスがすごくいいね。低い帯域から高い帯域までいっぱいに使ってる。中域をあまり落とさないのは他の G ガードのモデルと似てるけど、この部分を少し落とし気味にすることで超低域とその上の帯域をうまく分けているように思える。2キロ過ぎに小さなピークがあり、その上の帯域では目立つ大きなピークはないのに中高域以降がとてもはっきり聞こえてくるし、その改造感も高い。へえ、このバランスでちょっと不思議。5個の BA がいい仕事してるってことかな。セミオープンじゃないのに広い空間を感じさせてくれながら改造感が高いんだから、これは聞き入っちゃうよ。でもこのバランスだと歌物はあまり前に出そうもないですね。確かに特性的にはそうだね。でも空間が広く感じて分離感があるんで、ボーカルと他の楽器がゴツッとしない分結構いい感じで聴けてる。それにあまり山谷のない中での 2.5 キロあたりの可の効果もあるし、抜けもこのあたりを見ちゃうと悪そうに見えるけど、実際は9キロ以上の出方の効果もあってしっかり抜けてくる。 BA っぽい感じはするけどね。実際 BA だからしゃあないっしょ。そりゃそうだ。そんなわけで予想よりはるかに印象の良かったアルカニス。ハイエンドモデルで手は出にくいと思うけど、この質感気に入る人は多いんじゃないかなと思う。そっか。じゃあ高くてもいいモデルが欲しい人は検討してみてね。はい、ということで G ガードの 2DD プラス 5BA ハイブリッドモデルアルカニスのレビューでした。じゃあまた次の動画で会おうね。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。 MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。